一度きりが生き返する交差点、人身事故で舌打ちするサラリーマン、情報の錯綜、マスメディア 3.11 で見えた人の美しさと醜さ、無関心、無感動、無機質な世界、このまま黙ったら食われるぞ。本音はこのまま殺されるのだろうか。誰にも届かないまま。泣きながら死んでいくのか。何もしないまま。君は今も泣いているのか。残酷な現実のその先を見たい。残酷な現実のその先を感じたい。現実は残酷だ。知ってる。今はその先を。
干渉気味の世の中に唯一刺激を与えてくれる視点、隠し続けた段階段階、誰よりも孤独だって彼に閉じこもって、そんな自分に酔いたいだけなんだろう。被害者ずらした被害者ずらした君の笑顔が隠蔽された敗北感とよく似てる。どこまでもついてあの言葉の意味を捕まえ、打ち倒れた恋に限られた未来を描け。もう二度と同じ過ちを犯さないためにいつも自分に言い聞かせる。その現実から目をそらすのか。今まで目を背けたあの敗北感と屈辱感、お前はのつ何を思った、何を刻んだ。これは痛みを忘れないために歌う過去への精査。Stop!
何かを得るには何かを捨てるってよく言うけど、君は一体何を捨てるんだ。